今までの動画で、はい、インサイドから叩くと、うん、ボールスピードが出ますよと、うん、まあ、初速が出る、イコール、うん、ミート率が上がるっていうことですよね、うん、右の肘が先にこう降りてくればいいんですけど、はい、右の肘がこうなるんですよ、後ろにこう、こうくる、そうそうそう、手元が先で肘が後ろみたいな、散々してきてるんですけれども、はい、そのインサイドから下ろす時の肘の使い方でボールを投げる練習しましょうって話したじゃないですか。池の上を石投げるとか、そうそうそう、石投げて池をピョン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 みたいな、そう、あのボールを投げる時のこの肘の使い方の話で、必ずボール投げる時ってこう肘から先に行きますよっていう話しましたよね、うん、で、うまく投げれないので手元が先になっちゃうんです、肘を手が先、後半投げみたいな感じになって、うん、まあ、でも女性の方とかボール投げてくださいっていうと、うん、この肘から使って手元が後ろでこう遅れてくるっていうのができないわけですよ、うんうん、で、そのできない人がロングスイングをするとどういうことになるかっていうと、右の肘が先にこう降りてくればいいんですけど、右の肘がこうなるんですよ、後ろにこう、こうくる、そうそうそう、手元が先で肘が後ろみたいなね、覚悟みたいなわけです極端にやってますけどね、でもこういう使い方があるんです、肘がこっちに入ってこないわけです、はい、だから当然でもクラブを寝かせていきましょう、うん、背骨とクラブが直角になる位置で下ろすのが理想的ですよみたいな話もしてきてますけど、はい、その動きが右肘の動きがうまくできないとできないんです、うん、で今日はその右肘の感覚を覚えつつ、はい、この肘がですね、こっち側に倒れやすくなるドリルっていうのをやっていきたいと思います、はい、でほとんどの人が肘を外に倒すっていうのが、これ私もね、実は硬いんですよ、硬い方なんですけれども、でもまだちょっと倒れるんです、まあ、肩も下がっちゃってると思うんですけど、ちょっとは倒れようって、でも硬い人って微動だにしないんですよ、こちらに行かないんですよ、でそういう人ってどうしてもインサイドからこう下ろせなくなるんですね、こっちに行かないんです、うん、なので今日やるのは、はい、クラブを1本用意してもらって、うん、で左手で持ちます、はい、で右手を左側から回してこんな風に持ちます、うん、で肘のところに引っ掛けて右側にギューッと倒してきます、うん、まあ、これだけでストレッチになるんですけれども、なるよ、で構えてもらってバックスイング上げたら、そのまま左手でギューッと引っ張りながら倒れるようにですね、右肘が倒れるようにこう下ろしてきます、できるだけ肘がおへその前ぐらいですね、内側に来るように意識して引っ張ります。でこれを繰り返しやると、はい、肩とかからもうここら辺が全部柔らかくなってきますし、うん、ダウンスイングのこの倒して下ろす時の感覚が脳にたくさん入ってきます、うん、なのでこれもドリルなんで、はい、
やればやるほど、うん、感覚が脳に入るんで、はい、今度はあの普通に打つ時にも無意識でそういう動きになりやすくなります。はい、なんでこれりゅうちゃんにやってもらうとしたら3時間コースだよ。そのうち5時間コースができちゃう。5時間コースとかね。1日とか。でも本当にこれ効果的なんで、こうやって持って、こうちょっとこうして、癖をつけますよね。はい。で、やったら今度、普通に構えて、うん、振ってもらってっていうのを、はい、交互にやっていくと、うん、どんどんその、形ができるようになる。肘の入れ方が頭に入ってくるんです、うん、でもうここら辺になると理屈ではないんですよ、うん、要は脳に動きを入れていかないことには、うん、今やってる皆さんの動きが、うん、正しい動きじゃなかったりしますよね、うん、でもご本人にとっては違和感がない、そうナチュラルな動きなんですよそれって、はい、だからそれをそのナチュラルな動きの感覚のまんまで、うん、正しい動きに変えていかないとスムーズに行こうってできないんですよ、ね、はい、違和感もものすごくあるから打ってもいい球って絶対ないんで、はい、なのでこのドリルで癖をつけていって、はい、あれいつの間にかできるようになっちゃってた変わっちゃってるっていう風に持ってってほしいんです、はい、あのコメント欄あるかな、うん、なんかで何かの話した時に理屈では分かるんだけど、うん、まあ凡人にはなかなかその動きが書いてあったみたいなことが何かどうに書いてあった、書いてあった。なのでそれは多分おそらくそれをやってる方っていうのは普通にショットを打ってナイスショットを打とうと思いながらね、普通に打ってる中で意識を倒そうとか肘を通そうとかインから胸回してとかやってるんだと思うんですよ、はい、でうまくできないってことは多分外からクラブが立って降りてる人だと思うんですよ、うんうん、だからそれはやっぱり違和感ものすごくあることだと思うんで、ナチュラルに気持ちよくも触れないですし、はい、ミッションとに繋がっちゃってたんだと思うんで、はい、まずはもう癖付けです、はい、ひたすらドリルで癖をつけていく、はいはい、ということで今日はそのシャットを寝かせるね、動きをするためにも必要なこの肘ですね、肘を倒して、この動きですね、はい、この動きのドリル、はい、ぜひやってみてください。ぜひやってみてください。ドリルなので3時間コースぜひやっていただきたいなと思います、はい、さあマンブルゴルフはですね、公式のですねインスタとツイッターがあります。そちらの方ではですね、まあ、今撮影してますよとかいろんなお知らせを流しておりますので、よく見ていただければなと思います、はい、そして、まあ、今日の動画に対するコメントはコメント欄下の方にありますので、ぜひコメントの方はお待ちしております。チャンネル登録まだの方はチャンネル登録を、そして動画の高評価のいいねボタンぜひ押していただきたいなと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。